にちは。今回は推しの子第24話への視聴者の反応をご紹介します。この動画では最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。絶対に殺してやる。来た。ルビーが両目星になっとる。ルビーが闇落ちする演出よかったわ。ルビーちゃんガチのマジで怖え。闇落ちルビーちゃんめっちゃいいゾクゾクするの。ルビーちゃんになら殺されてもいい気持ちにさせられちゃう。ルビーの願いはアクアが犯人を見つけてなんだな。直前では自分で見つけると心に誓っていたのに。お兄ちゃんと言わなかったのがゾクゾクするな。茜ははぐらかしたつもりでもルビーちゃんにはアクアが同じ目的だと察したようだから、自分の力では黒幕の特定は難しいからアクアを利用してでも見つけたいってところなんじゃないか。ルビーはアクアが転生まではともかくいろいろ察してたのか。アッハの子っぽく見えるルビーだけど、茜がアクアが芸能界に行った理由をごまかそうとしたら本当の理由を全部握った。兄は自らの幸せのために飛び立ち、妹は復讐の闇に落ちましたとさ。アクアが浄化された一方でルビーが闇落ちするとか面白いわ。しかも両目発動。アクアが逃がしたかったの。復讐は終わったって自分の前世の遺体が見つかっただけじゃん。復讐したい相手と思い込んでるがとっくに死んでたから、自分の復讐は終わったと思ってる。はい、殺した父親も心中してたの分かったし、前世の死体も見つかったし、もうアクアマリンとして生きてよいってことさ。アニメは茜エンド。アクア、中身おっさんが実刑に手を出すんじゃない。自由と解放されたから仕方ない。これまで美人に囲まれてきてよく我慢したよ。やっぱさすがの茜もゴローイコールアクアには至れないか。転生なんてミラクルすぎるもんな。ダンスシーン気合入ってるな。TikTok でダンスさせるためか。やっぱ3期あるよな。このまま完結までアニメやりそうだな。茜はどこまで見抜いたんじゃあれ。ゴローの死体がアクアの探していた真犯人だとする解釈はめちゃくちゃ無理があるわけだけんども、1、アクアは赤ん坊、もしくは生まれてすらいなかった。2、なんであそこに死体があると思って探そうとしたのか、誰に聞いた。普通にあの医者は愛の担当医って解釈したんじゃないの。茜は名探偵だけど転生なんてオカルトじみた考えを導き出す不思議ちゃんじゃないでしょ。双子が生まれた日に失踪したやつをなんで双子が知ってるのか、これを納得させる答えって難しいよね。マジで気のひなだったな。ソムリエすげえ。ミヤの時のひなだったか。あの中学生くらいのこと言うのが宮野なのか。あいまさかのおねしょたかよ。おねしょたより前に姫川母ちゃんとって気づいて鳥肌だわ。1歳しか違わないからセーフ。ゆら長谷川育美でってさ。誰と思って力見たらすでにゆらちゃん追加されててわろた。ユーベルの人か。最後殺されたやつ誰だよ。3期にいきなり出てきても忘れてるぞ多分。殺された人は割とどうでもいい。芸能人だけど作中ではモブ。殺した人だけ注目。ラスト1期に原作すっ飛ばして殺人してる神木出したが、ルビーの中堅編とか重曹のスキャンダル編はやりませんってことだろうか。だとしたら3期で終わる。4期はないってことか。どっちもやると思う。ルビーのリポーターは見たいだろう。ルビーのリポーターはイマルゴ復活のキーポイントだからな。ゆらの息は3期最初に巻き戻してやるやろ。あくまで最後の引きとして持ってきただけで。ポッピントゥきた。僕クイーンかわいい。ルビーの瞳に漆黒の意志を感じる。これリアルだと一人だけ目が死んでるでバズりそうでも、最後の方は目が普通なんだよなルビー。撮影は何日かかけてるから MV も光ルビーと闇ルビーが混ざってるわけだな。 PV に出てきた場所に聖地巡礼するぞいいな。 MV これから増えていっていつかはポッピン9になるんだろうな。その頃にはメムチョがみそじ超えちゃう。3期決定きた。そりゃそうだよね。3期がなかったらルビーちゃん闇落ちしたままだったり、黒幕の人殺しバッドエンドで後味悪すぎるわ。第3期制作決定ビジュアル。つくよみメインで草。
こりゃまた不運雰囲ユラ殺害もあったし、まあ3期はようやく本筋だな。3期があるなんて当たり前のこと、そんな喜ぶことか。問題は時期。具体的にいつかって発表ない場合って1年くらいは最低でもかかるのかな。分割じゃない限り最低でも1年以上は当たり前。でもとっくに制作には入ってるんじゃね。前回1期最終回2期決定、引きから2期放送まで1年。もっと早くやる。できるなら放送時期も告知すんじゃね。クリフハンガーすぎる最終回だった。早く3期が見たいわ。15年の嘘の台本もあったし、3期はそこまでやるんかな。予想してはいたが、やはりいざ3期告知されると嬉しいもんだね。3期が終わったら劇場版の発表かな。王道の流れだけど。原作の内容からするとかなりカットしない限り3期やってからの劇場版は無理。4期やって最終章劇場版ならいけるかも。この終わり方で3期決まってなかったらただ単に地獄なんだよな。五郎の死体発見とともに終わりを告げるアクアの復讐と入れ替わるように始まるルビーの復讐。暗い決意をその瞳に宿したルビーがポップな MV の中で踊るアンバランスさに恐怖を感じました。神木光とつくよみとは何者なのか、謎が深まるばかりの中、3期制作決定の知らせが嬉しい。アクアから黒い星が来、今度はルビーに黒い星が。どことなくアクアの時よりルビーの方が恐怖を感じる。今回の件でアクアとお金の関係も進展したが、かなちゃんの気持ち考えるとしんどいね。ルビーの復讐劇これからどうなるんだろう。3期に期待。愛と五郎を失って復讐に目覚めたルビーが別の意味で生き生きしてて無個性じゃなくなってしまう皮肉。瞳の光が変わったせいか、明るい PV がカオスなことに。黒幕も正式に登場。ルビーも復讐劇に参戦してから3期決定は熱すぎる。アクアは復讐を終えて黒川茜とも都合よく利用する偽物の恋人じゃなく本当の恋人関係になれてよかった。からの無邪気だったルビーの闇落ちは衝撃的。愛と先生、最愛の人を2人失ったルビーは悪愛情に殺傷力の高い強烈な像を抱く復讐になりそうで怖い。神木光が登場したんだから3期やること知ってた。ほんと顔のいい毒図だよね。何人やれば気が済むんだ。好きでもない黒川茜と付き合っちまったよ。イチャつきたがる黒川茜見たくない。有馬かなかわいそう本命なのに。っていうか神木光ってなんなん。もはやシリアルキラーやんか。目に星がある子を探し出してわかってるのか。星折ドスコが芸能の神に愛された子なら神木光はその神とて期待してるものの使い。わざと情報を与えてルビーをもてあそび、愛が憎しみに染まる様子を楽しんでいるようにさえ映る。23話で出た神様というキーワードのせいで神様へ切実に願う行為すら滑稽にされてやるせない。網膜に焼き付いた2人の死を嘆くルビーの愚直な愛に胸が締め付けられた。高千穂の荒立神社が登場。作中では祭神天の娘の御事とあるが、共に最新活動地で天の娘の御事と新婚した猿田彦の御事には全く言及されない。原作最新話の展開からも感じるよう、真犯人が同心からインスパイアされてるからだと思う。平深海に噛まれて溺死するある種の導きの神。ルビーがナイトキャップかぶって寝てるの見てアイドルだもんなと思ってたら茜もかぶってた。ルビーのそっけな声が良い。ルビーのボソボソ声ゾクッときました。ルビーの演出をアニメ1話のアクアの演出とかぶせてきた。引きの絵はドロドロじゃなくて普通の作画で見たかったな。アクアの元を去ろうとした茜が本心を抑えきれず涙する姿にグッときてしまった。そしてここまで出番の少なかったルビーの復讐心に火がつく展開。面白い。茜とルビーがどこまで悟ったのか微妙なところなのも憎いね。早急に3期お願いします。かなちゃん負けヒロイン確定か。時間が経つにつれアクアと茜の間に割って入るのが難しくなりそうな気もする。もうアクアとのデートが遠い昔のことに感じるよ。謎の少女の正体は何なんだろう。余計なことしやがると思う反面ルビーの味方のようにも思えるし、3期も楽しみだね。ルビーは闇落ちというより
アイドルと並ぶ願いを見出しただけのような気がしつつ、アクアが再び深く沈む時に寄り添える存在になったなら、いよいよ総力戦。各キャラクターがそれぞれの目指すあり方へ進むから、光と闇の緩急があって見応え十分、完結まで突き進んでほしい。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメのみんなの反応や感想をご紹介しています。様々な考察や多様な意見を聞くと、これまでなかった視点が増えて、アニメ視聴の新しい発見があるかもしれませんので、ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。